リリリリリチョップうりゃなんか今一日お金来る。お化けだぞ。どこまでもついていくぞ。待って。
個前の PC 版が面白いです。はい。知らない。結局はそれ新しいバージョン作るんですね。ラクシー。またね、その、ドイツ軍とかイギリス軍とか絡んでくるんですよ。それをね、やるんですよ。花ちゃんはすごいんだ。花ちゃんはすごいんだ。飛びかかってくれるし、ジャンプ力もすごいよ。花ちゃんはすごいんだ。花ちゃんはすごいんだ。